当園はアジを中心にイワシも少し使っていますけれども、今もアジを食べています。オタリアは南アメリカの沿岸に生息をしているアシカの仲間になります。よくアザラシと間違えられがちですけれども、オタリアはアシカの仲間になります。だいぶ餌がなくなってきたようですね。まず今陸地にキラリがいますが、このように胸を上げて4つのヒレを使って素早く動いたりすることができるのはアシカの特徴になります。今キラリがちょうどやってくる